さあ、今回はですね、古代シルクロードの知的な世界をいわば裏で動かしていた、ある卓越した翻訳者集団の本当にファシネーティングな物語を紐解いていきたいと思います。シルクロードっていうと、絹とか香辛料の道って思いますよね。でも実は、それだけじゃなかったんですよ。そこは、もう様々な言語、宗教、そして思想が混沌と入り混じる巨大な市場だったんです。じゃあ、その交流を可能にした鍵は何だったのかってことなんですけど、実はそこには文化の仲介者としてものすごい役割を果たしたある驚くべき文明があったんです。さて、今日の話の流れはこんな感じです。まずシルクロードの言語問題から入って、初期のテュルク系翻訳者、そして主役であるウイグル人の活躍、彼らが一体何を翻訳したのか、そして歴史に名を残した偉大な翻訳者たち、最後にその文化がどう受け継がれていったのかという順で見ていきましょウイグル人っていうと、もう翻訳の達人ってイメージなんですけど、実はその前から彼らのルーツであるテュルク系の人たちがもうその土台を築いていたんですね。例えば、シューノとか突厥とかです。これすごく面白くないですか？同じ時代の中国の記録なのに、片方では文字がなかったって書いてあって、もう片方ではいや独自の文字があったって書いてある。それぐらいこの時代の歴史っていうのは複雑で、一筋縄ではいかないってことがわかりますよね。で、さらに面白いのが、当時の中国語で翻訳者を意味する言葉、これ実はテュルク語の動詞が語源なんじゃないかって言われてるんですよ。つまりそれだけテュルク語を話す人たちが通訳としてめちゃくちゃ頼りにされてたってことですよね。さて、いよいよ主役のウイグル人の話に入っていきましょう。彼らはタリム盆地のオアシス都市に定住してから、この翻訳っていうスキルをもうとんでもないレベルにまで高めていくことになるんです。つまり遊牧生活から都市での定住生活に変わったことで、文化的な中心地ができたわけです。そうなると当然、読み書きとか知識の交換っていうのがすごく重要になってくる、そういう社会が生まれたんですね。いや、それにしても彼らの言語能力、本当にすごかったみたいですよ。見てください、これ。サンスクリット語、トカラ語、ソグド語。翻訳者たちはこういう複数の言語をまるで自分の母国語みたいに当たり前に操っていたっていうんですから、驚きですよね。しかも、ただ話せただけじゃないんです。それぞれの言語で使われる文字、つまり初期システムも完璧にマスターしていた。突厥文字から漢字、シリア文字まで。必要に応じてこれらの文字を自在に使い分けていたわけです。じゃあ、これだけのすごい専門知識、一体何のために使われていたんでしょうか。その主な目的は、当時の偉大な宗教とか哲学の書物を翻訳することだったんです。このグラフを見ると一目瞭然ですけど、マニ教とかキリスト教の文献ももちろん翻訳してるんですが、やっぱり一番多いのは仏教なんですね。全体の 65%、インドや中国からどんどん入ってくる膨大な仏典の翻訳が彼らの中心的な仕事だったわけです。で、その翻訳のやり方ももう信じられないくらい丁寧でシステマティックだったんですよ。まず単語レベルで直訳して、そこから文法とか文章の構造を整えて、他のバージョンと比較したり注釈を加えたりして、最後にはもう文学作品として美しいレベルまでに磨き上げていった。おそらくこれ一人じゃなくて専門の委員会みたいなチームでやっていたんでしょうね。これだけの仕事ですからね。当然誰がやったかわからないなんてことはありません。歴史に名を残す、まさにスター翻訳者とでも言うべきすごい人たちがいたんです。その中でももう別格最高峰と言われるのが、このシンコ・シェリー・トトゥンという人物です。ベシューバリックっていう都市の出身で、中国語、サンスクリット語、トカラ語、もしかしたらそれ以上かもしれませんけど、いくつもの言語を完璧に操るまさに天才でした。彼の凄さがわかるのがこの比較です。元の中国語の文章はただ地震が起きたっていう、事実を淡々と述べただけの文なんです。ところが新興シェリー・トゥートンの手にかかると、これが天から花が降り注ぎ、一つの善意を行いに宇宙全体が畏敬の念で打ち震えたっていう、ものすごく詩的で鮮やかな描写に生まれ変わるんです。彼は単語を訳したんじゃなくて、その背景にある精神性、その意味を翻訳したんですね。これぞまさに芸術です。だからここが本当に大事なポイントなんですけど、新興シェリトゥートゥンみたいな翻訳者っていうのはただテキストをコピーしたわけじゃない。
いわば死んでいたサンスクリット語のテキストに新しい命を吹き込んで、新しい時代、新しい人々のために蘇らせたと言えるわけです。そしてこの翻訳と、それから行政に関する彼らの卓越した伝統、これはウイグルだけで終わらなかったんです。なんとこの後の時代に登場する次の世界大国のまさに土台になっていくんですよ。この年表を見るとその流れがよくわかりますよね。850年代にトルファン盆地で文字文化を確立して、10世紀には新興シェリトゥンが活躍する。そして13世紀、モンゴル帝国が勃興すると、ウイグルの書記官や翻訳者たちがその帝国の中枢で行政官として活躍するようになるんです。クビライカンの公式な翻訳委員会にも彼らがいたんですね。つまりどういうことかというと、あの巨大なモンゴル帝国はその運営システムとか知的な構造っていうのを実は古代ウイグル人からほぼそのまま受け継いでいたんです。ウイグル人っていうのは歴史上最大級の帝国のいわば頭となったわけですね。最後にちょっと考えてみてほしいんです。もし歴史の中に翻訳者という存在がいなかったとしたら、一体どれだけ多くの素晴らしい思想や物語が誰にも知られることなく消えてしまっていたんでしょうか。翻訳っていうのはただ言葉を置き換える作業じゃない。文化そのものが生き残り、次の世代に受け継がれていくための本当に大切な営みなんだなって改めて思いますよね。